アルス一発激しい攻撃、よし、何とか持ちこたえました。あたやまだ余裕しゃくしゃく、あたや疲れを見せております。さあ今度はアルヒット、ここで地震攻撃、よし当たった。ああノックアウト。あ、出せるポケモンは1匹しか残っておりません。ここでミルタンクの登場だ。これに使えるポケモンは最後です。さあ熱いバトルが展開されております。この攻撃、小さなダメージ、いった、ヒット、いい感じです。両者とも大健闘です。あーここで、あーっと相手にメロメロになってしまった。おっと相手のポケモンが気になっているようだ。さあ熱戦が続いております。さあこれは軽い一撃、おっとここで一眠りか。さあ激しいバトルです。これはどうだ、歩く一発、おっとここで一眠りか。熱いバトルに観客の興奮も大いに高まっております。さあこの場面で歩いた、よし、さあこの試合も大詰めだ。さあ今度は軽く当たった、あーっと相手にメロメロで技が出せない。白熱したバトルが続いております。この攻撃、軽い一撃、ここで目を覚ました。おっと相手のポケモンが気になっているようだ。さあ両者とも激しくバトルの火花を散らしております。さあここで軽く一発、あーっと相手にメロメロで技が出せない。さあ両者とも体力が尽きてきたが、ここでポケモンをチェンジです。ここでミュウツーの登場だ。今は相手が弱っています。これはチャンスです。さあこれはおっと中心に行って、さあこのポケモンチェンジがバトルにどう影響するか。ここでサイコキネシス、よし当たった。これで最後のポケモンもダウンとなりました。ここで試合終了。
さあ第2回戦です。今両者が最初に使うポケモンをフィールドに出しバトルが始まりました。ここで太鼓技術、これは効いている。一撃でダウン、早すぎるダウンです。初めから大変なバトルになっております。ここで亀吉君の登場だ。現在のところ残るポケモンは3対2。強い攻撃、これは見事だ。さあこの場面で小さなダメージ、おっと壁のぶつけ体力を回復しました。両者とも大健闘です。ここで一発、ああノックアウト。さあ一方的な試合が展開されております。ここでミョロボンの登場だ。これで使えるポケモンは最後です。さあ熱いバトルが展開されております。いった、効果は抜群だ。おっと心の目、相手に狙いを定めました。さあ激しいバトルです。最後の一撃が入った。これで勝者決定です。ここで